うちのフレブルはお手なんてしないし、できません。一緒に暮らして18年、必要じゃないものは教えませんでした。三部比のパパです。フレンチブルドッグを飼い始めて18年目、アラカン59歳です。フレブルにしつけとかトレーニングって皆さんやってますよね。それってちゃんとできてますか？なんて聞くと、まるでうちではしっかりやってるように聞こえるかもしれませんが、実はほとんどやってないかもしれません。かもしれませんってなんだよって思われるでしょうけど、なんか本当にね、そんなニュアンスなんです。全くしてないわけではないです。ただこの手の話はご批判をいただくこともありそうなので、なんかね、難しいテーマだなと思ってます。今回は前半で一般的に言われるしつけと我が家の状況を比較して、で後半では実際に我が家がどうやってしつけと向き合ってきたかをご紹介します。これドッグトレーナーのね皆さんが見たら呆れちゃうのかもしれませんけど、あくまで僕の考えと僕のやり方ですんで、その辺はご了承ください。それではどうぞ最後までご覧ください。まずは一般的に言われているしつけについてどんな内容があるのか整理してみたいと思います。皆さんがどれくらいやられているか、念のため一緒に確認してみてください。こちらになります。1、基本コマンド。お座り、待て、伏せ、おいで。生活の中で必要な最低限の合図ですね。しつけ教室や本などでまずはここからと言われる基本の部分です。2つ目、トイレトレーニング。決まった場所で排泄することを覚えさせるもの。失敗したら叱る、成功したら褒める、いわゆる典型的なやり方です。3つ目、吠え、噛み、飛びつきの制御。来客に吠えない、噛まない、飛びつかない、いわゆる問題行動の強制ですね。4つ目、散歩での引っ張り防止。リードを引っ張らない、横について歩く。これもしつけの代表格です。5つ目、クレートやハウスの練習。留守番、車での移動、動物病院での待機などで必要になることもあります。これをしつけとして教えるご家庭も多いようです。6つ目、人間社会でのマナー。他の犬に吠えない、食卓に飛び乗らない、人の食べ物を奪わない、公園やカフェで落ち着いていられる。こういったこともしつけに含まれます。なんか解説動画のようになってしまいましたが、これらを全部教えて全部完璧にできる子っているんでしょうか？というか、きっといるんですよね。皆さんのお宅ではいかがでしょうか？
一般的なしつけの項目と照らし合わせてうちの子たちがどうなのかをチェックしたらこんな風になりました。だいたい半分くらいできているってところでしょうか。まず基本コマンドですが、これまでうちではお座りしか教えていません。おやつをあげるときに落ち着かせるために覚えさせたって感じです。待てはご飯を目の前にしたときにね使うんでしょうけれど、これまでねうちは5匹ともにねご飯にねかぶりつくっていうことがねなくてですね、むしろご飯を食べろってね催促しないとね食べ始めないタイプでしたんで、待てがね必要なかったんですよね。伏せはねできればいいなと思ってたんですけど、これ小町がねガウガウ系だったので、伏せ以前にねこう抱き上げるしかなくてね、これ諦めました。多頭飼いの散歩ではどうやってこうトラブルをね避けるかを先にね考えてしまうんで、伏せよりも回避する方法をね取りました。おいではできることできない子がいます。というかできる子もね知らんぷりすることがあるんで、これ完璧じゃないですね。トイレトレーニングは完璧にやりました。これはねやっぱりやらないとこっちがねひどい目に遭うんで、これはね絶対でしたね。ちなみにランマルはうちに連れてきた時にねこう一回教えただけで、それからねノーミスでした。吠え、髪、飛びつきについては髪だけはみんなに教えました。甘噛みと本気噛みの区別ができないパピーの頃に本気で噛んできたら痛いって叫んで、指をねグイッと喉の奥まで入れておえーってね嫌な思いをさせることで覚えさせました。吠えはねダメでした。これは未だにこうどんな手を使ってもねやめないんですよね。それにね多頭飼いだとこう一匹が吠えるとつられてね吠えてしまうことが多いんでね、これね難しいんですね。うちはね中型犬以上のね犬に対して吠えるのと、郵便配達の人、宅配便の人にね必ず吠えます。飛びつきはもともとやる子とやらない子に分かれます。やる子は興奮するとやりますんで、これもね抱き上げてしまいます。散歩の引っ張り防止についてはみんなパピーの頃にリーダーウォークをねやりました。だけどねこれいくらやってもね引っ張る子とそうでない子にね分かれましたね。ガウガウ系の小町だけはね引っ張り癖が最後までね治りませんでした。クレートやハウスの練習については何もやってません。というかこれまでクレートとかをね嫌がった子っていうのはねいませんでしたし、待機の時にね騒ぐ子もねいなかったんですよね。むしろねこうクレートをね部屋なんかに置いとくと勝手にね入ってね寝てたりします。最後の人間社会のマナーですけれども、これもねしつけとしてね教えたことはありません。うちの場合で唯一ねこうダメなのが他の犬とねバッティングすることなんですね。これがね全てにおいてトリガーになってますんで、バッティングしなければみんなね結構いい子にしてます。これはね皆さんのねフレブルもね同じような子が多いんじゃないでしょうか。このねトリガーをねなんとか制御できるようにしたいとね常々ね思ってるんですけど、これねなかなかね本当できないですね。こんなことをね言うと怒られてしまうかもしれませんけど、うちは必要なことだけ教えて、あとは自然にね任せるというやり方でした。一緒に暮らしていく中で必要なことだけを教えて、あとは外に出た時に他人にね迷惑がかからないようにするための対処をねしています。でこういう考え方になったのにはね理由があります。うちは僕がね通勤をしなくなるまでのフレブルをね飼ってからの8年間、平日は出勤前の早朝に散歩に行って、日中は帰宅するまで
留守番をねさせていました。だから外出するのは休日だけだったんですけど、小町が他の犬に対してね極度のガウガウ系で興奮しすぎてねチアノーゼに、なるような状況だったんで、ドッグランとかドッグカフェとか、あとイベントにはね全く連れてけませんでした。これねもう性格なんでね、しつけでどうこうなるっていうねもんではないなとね判断したんです。だから散歩の時は他の犬をね見つけたら回避するか抱っこしてねこう見せないようにねしてました。他の子はね人にも犬にもねフレンドリーだったんで、もしね興奮したとしても抱き上げるっていうね対処だけで済みましたね。だからしつけ云々よりも性格の方をね重視しました。小町ね以外はねどちらかというとみんなね穏やかな性格だったんで、そこをね良かったなとね思ってます。僕はトイレ、リーダーウォーク、お座り、髪の制御ぐらいしか教えませんでしたけど、教えなくてもねできたっていうことがねたくさんあります。これはきっとね多頭飼いあるあるなんでしょうけど、新しくねお迎えした子っていうのは先住犬のね真似をするようになるんで、それでね勝手に覚えていくんですよね。うちの中のルールも犬同士でね出来上がっていくみたいです。だからうちはねそういったね積み重ねっていうのがあったんだなっていうのをねよく感じますね。ちなみにお座りは教えなくてもボンとひまわりは最初からできましたし、ランマルはブリーダーさんのところに半年ぐらいいたんですけど、結構しつけにね厳しいブリーダーさんだったみたいで、一度ねダメって言えばね同じねことをね二度とはねしませんでしたね。こんな感じなんですけど、やっぱりこうちゃんとねしつけをされてる人から見れば、僕はねきっとダメダメなね飼い主なんだと思います。だから極力ね人に迷惑をかけないようにそこだけねいつも気をつけてます。さて今回はしつけをテーマに一般的な内容と我が家の実情をお話ししました。以前あるしつけの本に飼い主の心構えとして、時には絶対こいつには勝てないって犬に思わせるくらいの迫力で叱るってね書いてあったんで、僕はねそれをね実践していたんですけど、この動画をね撮るにあたってチャット GPT とね壁打ちをするんですけど、その話をしたらね、その絵はね20年くらい前のね古いしつけの方法だよってね言われてしまいました。しつけも時代とともにねアップデートされてるんですね。皆さんでもうちではこういうしつけをしていますとか、しつけに関するエピソードがありましたらコメント欄で教えてください。また少しでもこの動画を面白いと感じていただけましたら、チャンネル登録やいいねを押していただけますととても励みになります。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。